はい、正解はこっちでした。ね、意外とわかんなくない？結構リアルよね。どうもこんにちは、アニマルトレーダーの黒田でございます。はい、で今日はこうね、コンクリートブロックとコンクリートブロックっぽい発泡スチロールを持ってきたんで、こうそれを使ってちょっとこうカイクにねドッキリを仕掛けたいと思います。はい、でこの発泡スチロールの方をこうなんかこう偽の企画をねこうやりつつ、カイ君に向かってわっ投げ渡してみようと。はい、でそうするとこうこれを重たいと思ってわって避けるのか、こう軽いなってこう瞬時にこう判断してバッとキャッチするのか、ちょっとそこら辺をね今日ちょっと見ていきたいと思います。はい、でまあ上手にやらないと多分バレてしまうんでドッキリ殺しのカイ君なんで、はい、そこはちょっと気をつけつつ頑張っていきたいと思います。はい、やっていきましょう。はい、カイ君でございまーすね。はい、で今日はですね、ここにコンクリートブロックがね、カイ君あるわけですよ。でこれをお猿さんでも割れんのかっていうのをね、はい、ちょっと今日やっていきたいと思います。ね、結構やっぱ力いりますから頑張っていきましょうね。はい、お願いします。そう言わずに、はい、頑張りましょうね。よろしくお願いします。どうやったら割れっかね。ちょっと持ってみ、すっげえ重いから。おい、重いよ、重いからね。ほら、重いよね置くんじゃねえし持ってないすぐ置くね重たいでしょ、すげえ重たいでしょ。できそう、大丈夫でしょなんか絶望してない大丈夫かな今日の企画大丈夫かなみたいな。ちょ、気をつけて、待って待ってね。あともう一個道具あるんだ。よいしょ、どうしようかね。うん、あ、じゃあカイ君、これ持ってて。ほい、おっと、取ったちょっと取ったよ。ちょおい、かじんじゃねえし、かじんじゃねえよすげえ、ちょっと待って、かじんじゃねえよ。ちょっといや、速攻でバレたんだけどちょすごくね、なんでわかったの。え、マジでやべえ、なんでちょ、一回見返してみるかな。はい、見返してみたんですけど、キャッチしてからあれっつってこうかじりに行って、こう素材を確かめに行ってるから、これが発泡スチロールとは分かってないと思う。うん、キャッチしてっていうかかじるまで。うん、じゃあなんで受け取ったかですよね。なんで受け取ったかっつったら、多分僕が持っててつって投げたかなと思うのよ。うん、こいつがね、そんな危険なものを投げるわけないっていう、うん、信頼関係でございますよ。かわいい、かいくん、かわいい、かいくん、かいくん、かいくん、うにやし、うにやし、かいくん、多分ね。はい、でも多分ね、ほんと信頼してくれてるから、こうね、キャッチしてくれたんだと思います。はい、うん、涙が出るわ。信頼してくれてんの、かいくん。信頼してくれて、そうですか、かいくん、かいくん、うにやし、うにやし。うにやし。これからも僕はカイ君と一緒に頑張っていこうと思います。ね、かわいい。はい、じゃあ最後挨拶だけしましょう。はい。バイバイ。